はい、皆さんこんにちは、及川奈緒です。今回はですね、じゃじゃん、成田空港にやってまいりました。私はこれから台湾に出発します。今回ですね、古原康久くんと2人で、イベントに出演することになりました。では古原くん呼びたいと思います。古原くん、はい、ということで、今からですね、一緒に台湾をちょっとね行きたいと思うんですけれども、はい、はい、ということでね、今からそう3人で行きたいと思います。はい、急に笑ってる。すぐ仲良くなるね。ありがとうございます。YouTuber ということで、今からね、行ってきます。はい、台湾行ってきます。また後ほど。バイバイ。台湾行きは、あ、見て見て、そこに書いてある。うん、調べた。11時25分の台北行き、タイガーエア。で、G です。 G、 ほら、G、 これこれこれ、あった、はい、あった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 、ね、これこれ台北タイガーエア、はい、タイガーエア、ありがとうございます。これね、だから G ね、はい、G、もうね、11時25分でしょ、うん、今9時、9時半、そうよ、半ぐらい、半ぐらい。え、もうそんななっちゃった。9時15分ぐらい。15分、うん、2時間前にはね、最低でもね、着かないと安心できないんです。そう、 Wi-Fi もレンタルしなきゃいけないし、レッド Wi-Fi ね、そう、もう予約してある。あとアメリカドルを日本円にしたいし、すごい準備だ。間もなくです。どうだろう、揺れないといいな。あれだ、タイガーエア。これです。11時25分の台北行きです。はい、タイガーエアに乗って行ってまいります。行ってまいります。ウェルカム台湾。ウェルカム台湾。ようこそ。お、いろんなことが書いてある。いろんな国の言葉で書いてある、ね、ようこそ。ようこそとウェルカムしか分かってない。アロハも書いてある。アロハも書いてある。私ね、20年前に来てるんだけどね。20年前。その時の印象が、はい、昔の日本ってこんな感じだったんだろうなっていう印象だったの。そうなんだ。そう、なんかちょっと なんか懐かしい感じというかね、ノスタルチックな。うん、そうね。で、その時の思い出が、小籠包がとにかく美味しすぎて、小籠包食べすぎてお腹すっごい出てたの。ね、みんなね、うん、小籠包食べてきなって言う。絶対、うん、絶対食べよう、ね、美味しいよ。てか、もう今から食べに行く。もう昼から食べたいくらいだけど。さあ、お迎え、スタッフの方が来てくださっているはずです。20年ぶりの台湾です。ウェルカム、ウェルカムのやつなんかあるか、ね、あったあったあった。あー、いった、嬉しい。はい、こんにちは、よろしくお願いします。すごい、書いてくれてる。出ます。すみません、お願いします。お願いします。お待たせしました。あー、嬉しい、ウェルカムボード嬉しい。よろしくお願いします。これ撮影映っても大丈夫ですか。大丈夫です。 YouTube 用に、はいはい、撮らせてもらいます。お願いします。あ、お名前、お二人お願いします。王と申します。王さん、王さん、はい、日本でもお会いしましたよね。はい、ありがとうございます。ライムです。ライムさん、ライムさん、どうぞ。ライムさんと王さんだ、よろしくお願いします。お願いします。ちょっとこの後の流れをざっくりと、どうぞ入って。はい、この流れをざっくりとお願いします。あ、この後はまずは、やはりまずはホテルでチェックインして、はいはい、チェックイン終わったら、ちょっと会場、はい、会場の様子を見てて、ね、終わったら、食事で。あ、はい、はいはいはい、お腹空きました。楽しみです、はい、お願いします。行きましょう。お願いします。よろしくお願いします。ホテル。おー、来た。わー、これか。あ
ありがとう。なんかキラキラしてる、ありがとうございます。はい、ただいまチェックインしました。ホテルのお部屋紹介です。はい、こんな感じ。入り口入ったら、なんか全体的に結構レトロな感じの作りになっていて、おしゃれです。すごい。でね、天井が高いです。ほら、ベッドがあって、はい、ライトがあって、こういう感じの作りで、すごい。この先ちょっと段差上がります。へえ、はいはい。あ、シャワーです。シャワーこういう感じ。シャワー、あー、かわいい。作りがかわいい。で、あ、こっちが洗面台。へえ、あら、この作りがかわいいね。へえ、で、でお手洗い、ここにお手洗い、はい、綺麗ですね。はい、なんかちょっと、あ、なんか海外遠く来たって感じ、こういう作りです。楽しみ。ちょっと台湾をこれから満喫します。うわー、テレビ大きい。ほら、じゃあこれから今日の予定は今5時なんですけど、5時15分にロビー集合で、雑誌の取材を受けて、その後に会場の下見に行きます、で今回物販で、アクリルスタンドと生写真セット5枚セットを、物販販売するんですけど、それを古原くんがアクリルスタンドを、持ってきてくれてるので、それ持って会場に行く感じ。私は生写真セット持って会場行く感じです。はい。さあ、今雑誌の取材受けてますね。はい、受けて今撮影終わりました。終わりました。はい。なんと差し入れが。差し入れいただきました。はい。タピオカ？タピオカだね。タピオカですよ。いただきました。いただきます。ありがとうございます。飲んでみて。シェシェ。どう？うまい。ハウツ？ハウツ？ハウツ？さあ。ということで会場に着きましたけれども、はい、会場はこちらです。パレット。パレット。では早速、行きますよ、どうぞ。はい、行きましょう。お邪魔します。ということで、わあ、素敵。お邪魔します。すごい綺麗な会場。すごい。おしゃれ。よろしくお願いします。めっちゃ楽しそうな部屋があった。失礼します。めっちゃゲームあるんです。ボードゲームやばい。めちゃくちゃあるよ。すごい、めっちゃ楽しそうな部屋。そしてこっち、ね、ここでちょっと撮りたいね。一個ずつさ、お互いが、やりたいゲーム。そう、ジャケットで決めて。本当、じゃあ私これなんだけど。これ、あ、それ、このシンプルな。テレビそう、こういうゲームもYouTube 用に撮影したいと思います。いいね、楽しそう。古原君何選ぶの？カード？ちょっとそれ明日の楽しみで。明日ね、OKOK。 いっぱいあるね、楽しみ。さあ、晩ご飯ですか？ご飯で、ご飯、嬉しい。何が今日のご飯？お腹空いたね。台湾のお料理をいただけるということですね。あれしようよ、ここにさ、三脚モードが美味しそう、これは。なるほど。よし、よいしょ。はい、チーズ。台湾ビール？台湾ビール。はい、じゃあ、乾杯しましょうか。はい、ということで、皆さん、はい、グラスを片手に、では明日、ね、ぜひよろしくお願いします。乾杯。乾杯。いただきます。台湾ビール、美味しい。美味しい。すごい飲みやすい、めっちゃ飲みやすいよ。
これは多分あの台湾というと多分一番まあ個人的に一番好き、一番好きで、まあ周りその友達も多分それから、うん、めちゃめちゃ飲みやすいですよ、飲みやすいですよね。じゃあこちらに、じゃあいただこうか、いただきますか。皆さん、皆さん手を伸ばせるか、てかてかこっち何ですか、皆さん4人で近くで食べます。いただきます、いただきます。まずはこのじゃどうぞ、先にどうぞ、カラスミを食レポを、じゃあ、はい、どうぞ。じゃあちょっと僕の食レポがもしよかったら使ってください。はい、ということで、それでは台湾で、はい、一緒に食べる大根と一緒に、大根と一緒に、はい、あ、そうなんですね。綺麗なカットされてるよ、大根。すごいね。何これ、何をモチーフとしてるの。鳥そうだ、鳥だったら、ツイッターみたいな、ツイッターみたいな。じゃあこれとこれを一緒に、うん、ではいただきます、はい、うん、あ、台湾ビールが欲しくなりましたね、これ。うまい、これ。いただきます。あ、合う、あのね、この塩辛さが、ね、この台湾ビールの爽やかなのにめちゃくちゃ合いますね。はい、ということで皆さん、ぜひ。あ、これうま、大根のシャキシャキとめっちゃ合うね、これ。爽やかにいける。綺麗ですね、このカットが、ね、ほら、すごいね、カラスミも大きいね、分厚くて。いただきます。すごい滑るから気をつけて、これ、うん、さっきからめっちゃ暴れてる、これ生きてるわ、このカラスミ生きてる。今日おいしい、うんうん、この大根シャキシャキ、うん、うん、ビールに合うね。いました、これ何ですか。イカ、イカ、イカ、美味しそう。ビールのつまみに最高ですね、これは。嬉しい、はい、じゃあちょっと母上注がせてください、ちょっとせっかくなので。と生姜の匂いがすごい効いてますね。ありがとうございます。とんでもないです。母って言うけどね、はい、そんなに年変わらないんですよ。5個、5個です。5個。うん、チャンスシャオシェン、いただきます。おいしい。うわ、めっちゃ元気ですね、これ。がっつり生姜、うまっ。你好，你好，你好，再见。这个香菜你就帮他弄掉。生姜，香菜，香菜，香菜。大根，大根。中はふわってるね、干し大根。干し大根。はい。ふわふわ。卵。ふわやな、卵だ。中をちょっとオープンします。みたいな、わあ、美味しそう。すごい美味しそう。ね、全部美味しそう。ちゃんと写真撮ってないけど、もう動画でいいよ。大丈夫、あの、側は撮ってる。あ、撮ってる、お願い、頼んだ。あとで、私も、うん、入れますか、パパウ。あ、先に召し上がりなさいな。わかりました。私は言っていいから、衝動を食べてる。確かに、皿がちょっと空いてない。これは豆腐。うまそう。本当だ、コリコリしてる、ね、中が。はい、干し大根なんだ。干し大根。じゃあこれをいただこう。確かに、たくあんが入ってるみたいな食感。そうそうそう。うん、たくあん、うん、そうね、日本の、そうね、たくあんの、まあ、作り方はちょっと、ね、ちょっと違うだけど、うん、たくあん、日本たくあん。なんかたくあんは作ってて、干してるんですもんね。うんうん、